初代シマウマほのぼやりい話よねえどうよってね、ノリが雑にやればいいのかっていうね、時刻は深夜0時を回りました。 TBS ラジオライムスター頭のウィークのシャッフル、お相手は漫画家にしてエッセイストの初代島尾さんです。はい、よろしくお願いします。聞いてましたよ、私昨日マムちゃんの、はい、マムちゃん上機嫌ぶりどうでした、ね、いやすごい盛り上がっ熱気が伝わってくる放送でしたよね。ね、であのスタジオ帰ってね、歌間さんじゃないや、うん、ゆりさんがラップしてね、うん、そうそうそう、アドリブで、その雑さですよねそこであれやっていいのかなみたいな、そういうのはもういらないっていうね。なんかやっぱあれなんですかね、若い人が多かったのと、うん、あとあの男が元気ねえなっていつも口癖のようにマムちゃん言ってるんで、男の人元気だったのが嬉しかったんです。ああ、やろうよ、全然元気なとこは元気ですからね、選挙行けよって言ってましたね、はい、マムちゃん、さあじゃあここでですね、そんな、ね、元気なおじさんたちから一転してですね、はい、ちょっと特別ゲストをお迎えするコーナーでございます、はい、攻撃的高身長アイドルバニラビーンズのお二人でございます。いらっしゃいませ。こんばんは、よろしくお願いします。大変ご無沙汰しております。ご無沙汰です。はい、ずいぶん前にスタジオね、何回か来てもらいましたけどね。はい、おい、いらっしゃい、じゃあちょっと改めて自己紹介お願いします。はい、はい、皆さんこんばんは、バニラビーンズのキノコ頭担当レナです。はい、はい、外羽根頭担当リサです。よろしくお願いします。はい、ということでいつぶりですかこれスタジオ来るの。2009年の11月ぶりだそうです。5年ぶりです。そんなにです。ずいぶん大人になって受けました。受けちゃいまして、しかも今日はなんかあれじゃない、いつもと違って、あ、そうなん、衣装じゃないじゃないですか。そうなんですよ、ラフな格好。何私服で着てんだよ。ごめんなさい。やる気あんのかよ。すいません。やる気はめっちゃあるんですけど。いや、いいんですよ。あ、そうですか。沖田コルシェさんとね、出ていただいたっていうことですね。そうですね。今日は、まあこんな遅くにまでね、ちょっと残っていただいて、はい、なぜかといえばですね、11月11日に発売したばかりの新曲、有頂天がある。今、後ろに流れておりますが。はい、ありがとうございます。こちらの、まあ告知と、まあなんていうんですかね、引き換えにというか。はい、引き換えに、お付き合いいただこうかなと。はい、ぜひぜひ。はい、ぜひ。人質ですね。人質です。わかりました。はい、はい。ちなみにこの有頂天がある、ちょっと曲の、これどういう曲なのかをお二方ご紹介お願いします、はい、この曲はですね、うん、あの有名な作曲家の井上大輔さんが、はい、まあ、25年ぐらい前に、うん、ウィンクさんに書かれたという幻の未発表曲を今回バニラビーンズが歌わせていただきます。なんでこれが掘り出されてきたの。まあ、あの実はバニラビーンズ TBS ラジオさんで、うん、あのレギュラーをやらせてもらってるんですよ、うんうん、ミュージックナビを、はいはい、でそこで向井さんアナウンサーの方と、うん、めぐみの人をデュエットしたんですよ、はいはいはい、でそれでめっちゃすかしたかっこいい曲だなって、めっちゃすかしたなんか本当にもうなんか表現が合ってるか分かんないんですけど、まあまあまあ、レナがすごい思って、はいはい、まあね、あのラッツ&スターすかしてますよ、ね、これいい意味でね、すかしてますよ、いい意味でめっちゃかっこよくて、うん、でこの曲誰が作ったんだろうって、うん、調べたら井上大輔さんが作られて、いろんな曲作ってますから、そうなんですよ、郷ひろみさんのね、2億4千万の日の瞳とか、うん、学園天国とかね、はい、書かれてる方なんですけど、うんうん、その方の未発表曲あるって聞いて、ぜひバニラビーンズを出してくださいって、あ、そうっていうご縁で、うん、したら OK 出て、そうなんですよ、そうですか、はい、という、はい、もうすでにもう告知終わりましたね。まだまだ、もう一個あるんです、すごい言いたいやつが、はい、ぜひ CD も聞いてもらいたいんですけど、曲流れてるしもういいかなと思って、いやいや、あるんですよ、私服だし、そんなに、そう、そんなやる気はすごいあります。お願いします。グレーのパーカーって一番やる気ない時着れるやつじゃないですか。これもうね、週のね6、もう週半分以上着てるんで、多分何グレーのパーカーはやる気ない時に着る服なの。ごめんなさい、毎日やる気あるんですけど、グレーのパーカーって困った時に一番、 あとそうです、ね、あの一番デートじゃない時に着ないですか。これしか持ってなかったらどうしましょうね。でもこれしか持ってなかった勝負でもある、ま、勝負でもある、だいぶ勝負でもある。30歳過ぎたらね、結構ママになりますよ、それママに、ママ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 に見えるってこと、ママ感が出る、ママ感出る。あ、そう、でももうそろそろですね、もうそろそろですね。あ、確かに、あ、でも確かにベビーカー似合う。いや、でも公園デビュー感、まだ大丈夫、公園デビュー、私この服着たらもう、うん、もうお迎え、お迎えママのお迎えおかしい、あ、お迎えに、ね、行くね、お迎えとかしてそっちのお迎えでも男の人もやっぱり年取るとそ、うん、前もこの話しましたけど、はい、なんないですか、グレーのパーカーだってさ着たらさ、うん、ちょっと外にタバコ買いに行くかにならないですか。いやいやいや、俺グレーのパーカーいいもん、いいの着てるわこれ、結構いいのはね、結構お金出して買ってるわ、だから金出さないとダメになるんですよ、年取ったら。で、着るじゃないですか、俺としてはその今時のね、うん、ラッパー風の着こなしだと思ってやってるじゃない、うん、すんげえ女の人に不評だったりするね、あ、だからやっぱ年不相応だったりするんだね。
下村さんの今日のねこの灰色の、はい、灰色ってまだ灰色の毛玉グレグレ灰色って毛玉が満載のこのこれこそスーデート半デート衣装ですよこれ気に入ってんのあ、ね、いいんだ。お気に入りってね、大丈夫。あるある、本当に、うんうん。ボロボロになるまで着ちゃうのありますからね。いや、ダメだね。綺麗に着ないと。はいはい、というね。じゃあ、もう一個告知あるんですよね。そうなんですよ。はい、そうなんです。もう一個告知は、じゃあちょっともうちょっと引っ張ってあげる。最後までこのコーナーに付き合い切れたら。付き合い切れたら。はい。え、なんだろう。人質ですからね。分かった。最近リツイートしてるから分かった。本当ですか。あの件だな。あの、しません。クイズじゃないです。はい。当てないでくださいね。まあ、コーナーの最後にじゃあ告知していただきたいと思います。このコーナーぼんやりいい話は身の回り、品の皆さんの身の回りで起きたぼんやりとしたいい話を紹介しそれに対して初代島本さんが超ぼんやりぼんやり、はい、うーんの3段階で判定していくコーナーとなっております、うんうん超ぼんやりに選ばれた方へのプレゼントが今週から変わります、今週からしばらく初代島本特製レターセットに、戻ります。あ、そうなんです。あのビニール財布が最近あの全部はけたんですはけたって言われて先週ねちょっと超ぼんやり乱発しすぎましてそうです、ねなくなってしまいました。近頃連発してたレターセットでじゃあ今日厳しめ、はい、やらなくていいお二方もちょっとお付き合いください。非常にぼんやりした話なんで、ねはい、反応に困ると思いますけどではここからリスナーの皆様からされたぼんやり話を紹介していきましょう、ラジオネーム勇者あーさん、はい歌丸さん、はじめまして歌丸さん、島尾さん、どうも、はじめまして。映画フューリーを見て思い出したぼんやり話です、うんまあ、ブラッド・ピットでね戦車の話やってますね、うんはい、戦争映画、僕が小学生低学年の頃お正月に田舎で、親戚縁者の集まる席でみんなが宴会席で楽しんでる席を外れ、うん、リビングで初代プレステでテレビゲームをしていました、うんうんうん、そのゲームは 3D アクションゲームで僕は敵の乗る中ボスの戦車と戦っていました、うん、僕はひたすら戦車に正面から攻撃しては敵の戦車砲にゲームオーバーを繰り返していました、まあ、とにかく負けちゃってずっと、うん、するといつの間にか後ろで見ていたあまり面識のない年取った親戚が声をかけてきました。結構でかい、いっぱい集まってるんですね、うん戦車は砲塔が振り向くのが遅いから後ろに回り込んで撃つんだ。こうガーってあの長いやつがガーって、うん、なるほどなるほど、あれの後ろに回り込んで撃つんだ。早速実践してみると今までのゲームオーバーしてたのが嘘のように簡単に戦車を倒せてしまいました。戦争経験者マジすげえと思いました。数年後その親戚はお正月の集まりに姿を見せなくなり亡くなったことを知りましたが、その感謝は今でも忘れます。あ、超ぼんやり。超ぼんやりいい。超ぼんやりいい。さあ、早く。超ぼんやり。まあ、レターセットですからね。いくら乱発しても。大丈夫。まだレターセット在庫あるんで。これでも、親戚縁者、その、あんまり面識がないところまで集まるってすごくないですか。そうですね。どうです皆さん。そう。親戚の集まりとかあるんですか正月、皆さんは。正月ですか、うん、レナはないですね。レナは核家族ですね。核家族合ってますか、核家族。家族、まあ、家族ですね。おじいちゃんおばあちゃんも早くに亡くなってて。ああ、そうですか。じゃあ、ちょっと、まあ、家族とやるという。リサさん。リサは、家族3人、父と母と私と3人でハワイに集まりますね。おなじみのね、リサさんの、桁外れシリーズ。はい、その今あ、ハワイって思いましたけどね。はい、なんかもっとほら、コートジボワールみたいな。コートジハワイずっと行ってて飽きて、ちょっと前まではニースとかモナコとかラスベガスとか行ってたんですけど、いいやっぱりハワイだね。昼寝しに行くハワイが、ハワイぐらいが昼寝しに行くハワイぐらいがホッとするね。楽だねってなって最近ハワイなんで、うちなんか暖房の前で昼寝してるけどな。床で。まあそう、みんなね、日本にいる。寒い時のね、集まり。あ、そう、親戚縁者っていう集まりじゃなくて、割と。家族だけですね。家族だけ。あ、じゃあ、そうじゃないの。なんかいいですね。島尾さんとこどうですか？昔は、なんか小学校ぐらいの時はよくあったし、あの、宴会から離れて自分だけテレビ見たりとか、ゲームしたりする感じはちょっとわかりますよね。僕もあの、おじいちゃん亡くなるまで実はあったんですよね、親戚縁者。毎年集まってて。そうですよね。おじいさんおばあさんいると、もうちょっとこう、人が、集まってきたりもするかもしれないですよ ね。結構いい年になるまでやっぱ正直お年玉もらいに行ってましたよね、そうなんですね。それはなんかすごいすげえ親戚の集まりなのにものすげえ生きがった格好してでものすごい生きがった態度してんのに金だけはきっちり回収して回収って私もだって大人になったらみんなにお年玉あげなきゃいけないのかなと思ったけど、そういうのなくなってるもん。もうあげました。ああ、よかった。ね、そんな。だってさ、やっぱおじいさんとかが
あの兄弟で長男の家に集まったりするじゃないですか、まあね、昔は、ね、でもそういうのがないですね、なくなってきてるんだ、これでもね、これまさに面白おじさんでもあるんじゃないですか、いや本当そうですよ ね、うん、すかね、しかもこの実践がゲームに生かされてるっていうのはね本当に経験してたか、だって戦車乗ってたのかな、だって日本兵でそんな戦車を撃つ方なの、うん、日本兵でそんな対戦車で戦車、ね、普通にそれこそ肉弾の戦いでそんな楽しい話はなくなりますからね、確かに、でも親戚の集まりって、うん、なんか謎のお菓子とか出たりしないですか、法事とか、あなんかわかります、うん、あのゼリーが、ゼリーのなんかちょっとザラメみたいなのがついてる寒天みたいなのありますよね、そうそう、あのオブラートに包まれてるやつ、そうそう、あと親戚集まりキャンディーだと思ってだでやったらカツオのやつとか、カツオ何え全然わかんない、魚のさなんか肉の塊みたいな、うん、銀色のにさギューなっていうような感じ、そう レナさんとさ同時に喋ってるけどあの同じこと言ってるかわかんないかね、この人ね、同じことですよね、同じことです、うん、きっと、あの魚固めたようなキャンディー状のあれね、キャンディーだと思って食べると、リサさんがポカッとしてるんですけど、どうですか、魚を固めたキャンディー、庶民感ね、かつぶしを固めたようなやつがあるんだよ、面白お菓子みたいなことですか、どこで面白お菓子っていうかね、おつまみ、ね、ちっちゃいあのビーフジャーキーみたいなやつとか、あの丸いさ、なんかちょっとこう筒状になってるビーフジャーキーみたいなやつ、あーあ、うん、筒状、あ筒状ね、筒状ね、なんとかカルパス、カルパスって言うんだ、カルパス、あのなんか親戚の集まりでしか食べないし、一口サイズ、法事の時にしか、ま、読めない漫画とかあるじゃないですか、法事、まあの時にそのうちにしかないやつ、そう、そのうちのしにうちはもう福島の南相馬に、うん、あの親戚がいたんで、うん、そこに行くと宮洲のんきのやるっきゃないと読めるんですよ、うん、あとパあのマヤミネオのラシャーヌ、どんな漫画、ちょっとエロかったりする、あの宮洲のんきさんの漫画はエッチですね、うん、であのラシャーヌはまあなんかまたマヤミネオ感の世界観があるんですよ、パタリそう、あれがね思い出です、あとね鴨川つばめさん の, あのサインが飾ってあって、なんかマジでそう、なんであるか分かんない、ま、マカロニほうれん草は知らないでしょ、バニラ水お二方、マカロニほうれん草、マカロニほうれん草、うん、そうはね、なんとか草っていう、そのあの分かります、下宿草 の, そうの、あほうれん草じゃなく食べる方じゃなくて、金土ちょーっつってね、そうトシちゃん感激っっ分かんないよ、かろうじて私も分かりますけどね、まあそういう、でも親戚のうちってそういうのないですか、 ありますね、こんち行くと手作りのパイが食べれるとか、あのおばちゃまって呼んでたりとか、あのさあ、うん、ダメ、いやいいですよ一人で興奮して、いい絶対さ地名プラスおばちゃんとかつくじゃん、柏のおばちゃんとかさ、ね、分かる、西宮のおばちゃんってことだね、そう俺その目黒のおばちゃんっていうフレーズに子供ながらにいつも 目が黒いおばちゃんっていうイメージが重なってハマっちゃって、もう5分ぐらい目黒のおばちゃんで笑ってたから何そのツボ目黒のおばちゃん、このたわい、この全く身にならない会話の感じも親戚の集まった時の感じに近いものがあるかもしれないですね。だ俺にとってはバニラビーンズお二方だって親戚の子みたいなもんですよ。はい、だから5年ぶりに。5年ぶりに。うん、5年ぶりに会ったらさして親しくもない。わおでも肉からずは思っている。ね、そうです、ね。幸あれとは思ってますね。幸、はい、あれ。ありがとうございます。ラジオネームシックスシューターさん37歳男性。はい、私の妻は結構な天然で、四十を手前にして、こんなことも知らなかったのとか、何それということが多く、天然ボケエピソードがほぼ毎日生まれます。その中でも最近度肝を抜くことがあったのでメールさせていただきました。先日、8歳の娘と3人での夕飯時に、なんとなくドラえもんの話になり、娘が、スネ夫がさーっと話し出した途端、妻が、スネ夫スネ夫だよ何やだ、うん、超昭和感出た。僕と娘はキョトンとし顔を見合わせました。僕が、それマジで言ってるの？と冷静に聞くとあたふたしだし、だって、スネ夫じゃないの？スネ夫っておかしくない？スネ夫ならいそうだけど、スネ夫はいないでしょ。というか、スネ夫じゃないでしょ。と、わけのわからない言い訳をし始めました。うん、僕も娘も、妻の言い訳に呆然としつつも、いや、スネ夫だから、とその場は静かに返しました。うん、その日の夜、先に寝ていた妻の横に寝ようとすると、妻がぼんやりと起き、多分、スネ夫って思ってる人、他にもたくさんいると思うんだよね。と気まずそうに僕に言いました。結構気にしてたんだ。そして、改めてマジだったんだ。と思うと少し切なくなりました。まあ、たまぼんやりいますよね、こういう感じ、うん、天然の人って可愛い奥さんです ね、 でもね、うん、でもこれ毎日だったらちょっとさイライラしないかな大丈夫かな、会話が進みづらい問題とか、ね、そうそうそう、
もうどっかで突っかかるじゃないですか、どうでもいいことで、まあね、普通にそこ面白いとこじゃないのに引っかかっちゃうもんね。字面として見ないからかな。でも見ますよね。耳で聞いてそう思ってるんですか、漫画は読んでなかったってことか。そうだよ、そうだよ、単行本読んでないんだよ。単行本読んでない、アニメだけ で、 で耳で聞いて、ね、だから自分の常識にとらわれてんだよね、うん、スネオなんて名前はいるわけがないね、うんうん、あのキテレツ大百科のあのいじめっ子が豚ゴリラですよ。そうだ、豚ゴリラ。単なるののしり言葉。名前じゃない。豚ゴリラ、ね。とか、そういうのもあるわけない。なんかね。タゴリさん。スネオ。でもこれはなんかすごい他人事に思えなくて、なぜうちの母も結構こういうのが多くて。よく食べ物をすごいどっしりした食べ物を食べると腹持ちがいいって言うじゃないですか、腹持ちがいい、それをうちの母はずっと腹もてがいいって言うんですよ、もて、腹もてがいい、腹もてがいいって。あ、でもそれ昔の言い方なんじゃないですか、もしかして。でも腹持ちだよお母さんって何回も言うけど、腹もてがいいわよって。腹もてってどういう意味だと思ってんの。腹持ちがいいを腹もてがいいって言うんですよ。モテるみたいな感じ。いやもうそういう単語として頭にインプットされてるんですよ。まあ勘違いしてさ、すっかり勘違いして覚えてるものみたいな僕らもあるじゃないですか。あと大体反対のことを言うみたいな。大体反対、あのこれを持って行ってっていうのに違うものを渡すとか、うん、あ、大体なんかがチグハグして違 う、 もうミスターベータみたいなことになってる。超天然なんですよ、何とかとミスターベータみたいな。あ、なるほどね。そう、モノボケしろみたいな感じになっちゃう。そうなんです。そうですか、スネをね。どうですか、憎めないお二方だとやっぱり天然はどう、やっぱあれですか、天然リサさんの方ですか、やっぱり。でも私は突っ込むこと多いですね。あ、そうですか。レナさんやっぱりそんなことはないと思います。本当ですか、非常識なところが。うん、でも最近までずっとポールトマトだと思ってました、はい、ポールトマト。何を、何を、缶のこれポールトマトのことです。トマト缶のずっとポールトマトだと思ってて、この前お姉ちゃんにポールトマト買ってきてって言われたから、ポールトマトねって言って、これはいポールトマト買ってきたよって言ったら、なんか会話がなんかおかしくて、ポールトマト、ポール、ね、ポールみたいな、 あるかな。なんかもう、うん、それもそれさえも忘れてしまう。あとアキレス腱、アキレス腱もずっと結構その部類じゃん。アキレス腱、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 どういう風に書くと思ってますか。カタカナです。アキレス。アキレスです。でもアキレスっていうじゃ話を知らなかった。アキレスなんて誰も言ってなかったです。今まで。知ってなかったと。体育の時間とかにね、アキレス腱伸ばしましょうみたいなね。で、アキレスっていう。アキレスシューズとかもあるしね。アキレス。あと、ずっと、老舗だと思ってました。老舗を、このお店は老舗です。古い店ね。古い。老舗の旅館。老舗。古い店だと思ってて。あ、ずっと。古いから染みなんかついちゃった。染みですよ。染みたいね。こっちですか。立派にこのレベルバリバリ。常俺。なんか今一瞬その天然かどうかでお二方の間で迷ってたけど、迷うレベルじゃね。いやいやいや、そうなんです。もう全然そんなもう。ああ、そうですか。なんかいつもこう厳しい目線でちょっとこうビシッと僕見られてるんで、はい、そうかと思ったら。そうですね。中身はアホということで。アホ。安心してね。アホ。今日大丈夫かな、はい、ちょっと。もう一回、もう一回行こう、もう一回行こう。ラジオネームユーローさん、はい、先日デパートで買い物をしていった時のことです、うんうん、そろそろ帰ろうかなと階段を降りていくと、上の方から何やら歌声が聞こえてきます、うんうん、ふと見上げると5歳くらいの少女が階段を上りながら、うん、ありのままにとレッドイットゴーを歌っていました、きっとこの少女には階段が全て氷で覆われ、エルサのような素敵なドレスを身にまとっている世界が見えているのでしょう。こうやってね上がっていって、幼い頃誰もが持っていた無限の世界をたった今少女が感じているんだと思うと一筋の涙が頬を流れました、ちょっと厳しいのが出ましたけど、ね、これは何がいけないんですか、これは、はい、そんな一筋の涙が出るこのユグロさんの最後の一筋の涙というこのオチをそうです、ね、オチに対するダメだしそれ、そっちは厳しいのちょっとこうあれですか、いい話にしようとしやってる、そうそうそう、いやだってね、ここで止めとけよかったものみたいな。27歳男性か、27歳か、うん、お二方どうですか、アナ雪はどうですか、アナ雪でもあまりにもこの少女がやっぱりこう入ってたんですよ ね、 ね、世界にね、5歳の子供の時ってやっぱありますよね、うん、そういう一人遊びで、うん、もう入っちゃってる、うんうん、私ずっと男なのに女として育てられてるっていう、男なのに女として育てられてるっていう、じゃあ女の子なのに男として育てられてるだ、あ、リボンの自分の感じで、そうそうそう、あれで演じてました、え、演じてるってこと、一人で、どういうこと、どういうの、え、俺は
つって、でもあの、人前で、人前で。人前では言わないし、あの、親にも言わないんだけど、一人になると、もうこの生活もいつまで続くんやらみたいな。俺はもう女としては生きられないみたいな。かっこいいでもそれです。あ、そう。5歳ぐらいだけ。まあ、これさ、一人っ子じゃないとあれなんじゃない？お二方は、ご兄弟は？リサは一人っ子です。あ、一人っ子。一人っ子やりますか？これ、この妄想癖は、リサさん。でも、一人遊びは得意ですね。ね、そうですよね。うん、あとやっぱ一人の時間が多いから。一人遊びって要は妄想だもんね、だって、ね。妄想とか、あとちっちゃい頃ずっとラジオを聞いてたんですけど、で、ラジオは全部自分に向かって喋ってると思ってました。あ、直で。そう、爆笑問題さんとかの超エロいネタとかも全部私に向かって言ってると思って、どうしようって一人で思ってた、小学生の頃とか。おじさんがやらしい話をしてで今日はダメだとか思ってました。あ、そう、お金持ちの人もラジオ聞くんだ。ラジオ大好きでちっちゃい子からずっと聞いてたんで、偏見だけど分かる、ね、あ、そうなんですか、うん、やっぱラジオなんや、どっちかっていうとレナさんのこうラジオそういうことですよね。そういうイメージありますけど、なんかお金持ちの人ってね、はい、あんまりこうそういうラジオとか意外とうちが厳しくて、うん、テレビじゃなくてラジオみたいな。逆にだ。そうだね。だって大画面のテレビとか見てるような。育ちがいいから逆にテレビ制限ですよ。そうなのかな。逆にもクソ貧乏なやつだから。テレビばっかり。そうですね。はい、ということでございます。はい、じゃあということでね、ちょっとあっという間時間来てしまいましたけど、このコーナーでは皆さんの身の回りで起きたぼんやりとしたいい話と、住所、氏名、年齢、電話番号を忘れずに書いて、こちらの手先まで送っていただきたいと思います、うん、メールの方は utamaru@tbs.co.jp、 utamaru@tbs.co.jp、 おはがきの方は郵便番号 107-8066、 TBS ラジオ、ライムスター歌丸のウィーケンドシャッフル、初代新魔王のぼんやりいい話係まで送ってください、はい、ということで番組に紹介された方には番組ステッカー、で超ぼんやりに選ばれるとレターセットプレゼントいたします、はい、来週のこのコーナーお休みにさせていただきます。その代わりに島尾さんには2014年に見た映画ベスト5発表していただきます。これ日本あの2014年に公開された映画ではなく、島尾さんが2014年に見た映画ですか、ね、だからアイズワイドシャットも入るってことですよね。入ります。過去の入ります、うん、入ります、はい、古すぎます映画が面白かったけどな。まあじゃあアイズワイドシャットが何位になるのか、このあたりも皆さん、ね、そうですね、考えていただきたいと思います。すごい注目ですよね。はい、そしてまあタマフル秋の推薦図書特集と連動したタマフルブックフェア、紀ノ国屋書店新宿本店さんと大阪スタンダードブックストア、あと心斎橋店で開催中でございます。12月21日まで紀ノ国屋の方は、期限決まりましたので、ぜひぜひお足を運んでください、はいはい、そしてお待たせいたしました、ありがとうございます、バニラビーンズさんの告知です。ありがとうございます。何でしょうか、うん、はい、バニラビーンズ2年半ぶりのワンマンライブが12月の18日に、恵比寿リキッドルームであります。これは大事ですよ。はい、2年半ぶり。2年半ぶり。はい、19時からで、なんとゲストには東京女子流ちゃんが遊びに来てくれます。はい、はい。そして、だいたいチケットを当日買うと5000円なのですが、うん、今いろんな割引をやってまして、はい、だいたい2000円で、お買い求めになりますので。半額以下でございます。いろんな割引はどういう方法で知ればいいんですか、まあ、イベント会場で手売りしてるものは2000円で買えますし、うん、あとは、新社会人割、家族割、学生割、うん、あとは3人できたら3000円っていう、まあ、1人1000円で買えるみたいなのもありますので。じゃあ、最安1000円だ。ね。はい、そうです。あとは、地方割っていうのも、待って出直りなんですけど、うん、あの東京、はいはい、関東以外の方が2000円で、はい、じゃあもう大抵の人は、はい、そうなんです、絶対何か当てはまるでしょっていう、当てはまるので、はい、いいですね、そうなんです。じゃあもう当日券じゃなくてぜひその安いのお得なのがあるときに、はい、前売りで、はい、バギラビーズじゃあホームページとか見ればそれ書いてあるのかな、はい、そうですね、ツイッターとかね、もろもろね、はい、見てください、皆さん来てください、ありがとうございます。お願いします。番組のお二人ありがとうございます。ちょっと短い時間でしたが、はい、ありがとうございます、はい、まだもうちょいちょい来てください、ぜひ短期でいいんですから、すみませんね、今日やる気あったんです、一丁羅ですよ、やる気は疑ってくださいも、大丈夫です、大丈夫、親戚のおじさんぐらいの距離感でこれからも接したいと思います。ありがとうございます。島尾さん来週もよろしくお願いします。はい、初代島尾真帆のぼんやりいい話よねえ、どうよってね、ノリが雑にやればいいのかっていうね、時刻は深夜0時を回りました。 TBS ラジオライムスター頭のウィーケンドシャッフル、お相手は漫画家にしてエッセイストの初代島尾真帆さんです。はい、よろしくお願いします。聞いてましたよ、私昨日のマムちゃんの、はい、マムちゃん上機嫌ぶりどうでした、ね、いやすごい盛り上がっ、熱気が伝わってくる放送でしたよね、ね、うん、であのスタジオ帰ってね、歌も、あの歌まさんじゃないや、うん、ゆりさんがラップしてね、うん、そうそうそう、
アドリブでその雑さですよねそこであれやっていいのかなみたいな、そういうのはもういらないっていうね、なんかやっぱあれじゃないですかね、若い人が多かったのと、うん、あとあの男が元気ねえなっていつも口癖のようにマムちゃん言ってるんで、男の人元気だったのが嬉しかったんです。ああ、やろうよ、全然元気なとこは元気ですからね、選挙行けよって言ってましたね、はい、マムちゃん、さあじゃあここでですね、そんな、ね、元気なおじさんたちから一転してですね、はい、ちょっと特別ゲストをお迎えするコーナーでございます、はい、攻撃的高身長アイドルバニラビーンズのお二人でございます。いらっしゃいませ。こんばんは。よろしくお願いします。大変ご無沙汰しております。ご無沙汰です。はい、ずいぶん前にスタジオね何回か来てもらいましたけどね。はい、おい、いらっしゃい。じゃあちょっと改めて自己紹介お願いします。はい、はい、皆さんこんばんは。バニラビーンズのキノコ頭担当レナです。はい、はい、外羽根頭担当リサです。よろしくお願いします。はい、ということでいつぶりですかこれスタジオ来るの。2009年の11月ぶりだそうです。5年ぶりです。そんなにずいぶん大人になって受けました。受けちゃいまして、しかも今日なんかあれじゃない、いつもと違って、あ、そうなんです、衣装じゃないじゃないですか。そうなんですよ、ラフな格好。何私服で着てんだよ。ごめんなさい。やる気あんのかよ。すいません。やる気はめっちゃあるんですけど、いや、いいんですよ。あ、そうですか。沖田コルシェさんと、ね、出ていただいたということですね。そうです、今日は、まあ、こんな遅くにまでねちょっと残っていただいて、はい、なぜかといえばですね、11月11日に発売したばかりの新曲、うちょうてんがある今、はい、後ろに流れておりますが、はい、ありがとうございます、ね、こちらの、まあ、告知と、まあ、なんていうんですかね、引き換えにというか、はい、引き換えに、お付き合いいただこうかなと。はい、ぜひぜひ、はい、ぜひ。人質ですね。人質です。わかりました。はい、はいはい、あのちなみにこのうちょうてんがあるちょっと曲のこれどういう曲なのかをお二方ご紹介お願いします。はい、この曲はですね、うん、あの有名な作曲家の井上大輔さんが、はい、まあ、25年ぐらい前に、うん、ウィンクさんに書かれたという幻の未発表曲を今回バニラビーンズが歌わせていただきます。なんでこれが掘り出されてきたの。まあ、あの実はバニラビーンズ TBS ラジオさんで、うん、あのレギュラーをやらせてもらってるんですよ、うんうん、ミュージックナビを、はいはい、でそこで向井さんアナウンサーの方と、うん、めぐみの人をデュエットしたんですよ、はいはいはい、でそれでめっちゃすかしたかっこいい曲だなって、めっちゃすかしたなんか本当にもうなんか表現が合ってるか分かんないんですけど、まあまあまあ、レナがすごい思って、はいはい、まあね、あのラッツ&スターすかしてますよ、ね、まあ、いい意味でね、いい意味でめっちゃかっこよくて、うん、でこの曲誰が作ったんだろうって、うん、調べたら井上大輔さんが作られて、いろんな曲作ってますから。そうなんです、郷ひろみさんのね2億4千万の日の瞳とか、うん、学園天国とかね、はい、書かれてる方なんですけど、うんうん、その方の未発表曲あるって聞いて、ぜひバニラビーンズを出してくださいって、あ、そうっていうご縁で、うん、したら OK 出て、そうなんですよ。そうですか、はい、という、はい、もうすでにもう告知終わりましたね。まだまだ、もう一個あるんです。すごい見たいやつが、はい、ぜひ CD も聴いてもらいたいんですけど、曲流れてるしもういいかなと思って。いやいや、ある私服だし、そんなに、そう、そんなやる気はすごいあります。お願いします。グレーのパーカーって一番やる気ない時は着れるやつじゃないですか。これもうね、週のね6、もう週半分以上着てるんで、多分何、グレーのパーカーはやる気ない時に着る服なの。ごめんなさい、毎日やる気あるんですけど、グレーのパーカーって困った時に一番、 あとそうです、ね、あの一番デートじゃない時に着ないですか。これしか持ってなかったらどうしましょうね。でもこれしか持ってなかった勝負でもある、ま、勝負でもある、だいぶ勝負でもある。30歳過ぎたらね、結構ママになりますよ、それ。ママに、ママに見えるってこと。ママ感が出る、ママ感出る。あ、そう、でももうそろそろですね、もうそろそろですね。あ、確かに、あ、でも確かにベビーカー似合う。いや、公園デビュー感、まだ大丈夫。公園デビューこの服着たらもう、うん、もうお迎え、お迎えママのお迎え、おかしい、あ、お迎えに、ね、行くね、お迎えとかしてそっちのお迎え。でも男の人もやっぱり年取ると、そう、前もこの話しましたけど、はい、なんないですか、グレーのパーカーだってさ着たらさ、うん、ちょっと外にタバコ買いに行くかにならないですか。いやいやいや、グレーのパーカーいいもん、いいの着てるわこれ、結構いいのはね、結構お金出して買ってるわ、だから金出さないとダメになるんですよ、年取ったら。で、着るじゃないですか、俺としてはその今時のね、うん、ラッパー風の着こなしだと思ってやってるじゃない、うん、すんげえ女の人に不評だったりするね。だからやっぱ年不相応だったりするんだね。下野さんの今日のね、この灰色の、灰色ってこと、灰色の毛玉、グレー毛玉、灰色って毛玉が満載のこのこれこそデート、反デート、これね、衣装ですよ、これ気に入ってんの。
あ、ね、お気に入りって、ね、大丈夫あるある本当に、うんうん、ボロボロになるまで着ちゃうのありますからね。いやダメだね、綺麗に着ないと、はいはい、うん、というね。じゃあ、ね、もう一個告知なんですよね。そうなんですよ、はい、そうなんです。もう一個告知はじゃあちょっともうちょっと引っ張ってあげ、最後までこのコーナーに付き合い切れたら、付き合い切れたら、はい、はい、え、なんだろう、人質ですからね。分かった、うん、最近リツイートしてるから分かった。本当ですか。あの件だな。しません、クイズじゃないです。はい、当てないでくださいね。まあ、コーナーの最後にじゃあ告知していただきたいと思います。はいはい、このコーナーぼんやりいい話は身の回り、リスナーの皆さんの身の回りで起きたぼんやりとしたいい話を紹介し、それに対して初代島本さんが超ぼんやり、ぼんやり、はい、うーんの3段階で判定していくコーナーとなっております。うんうん、超ぼんやりに選ばれた方へのプレゼントが今週から変わります。今週からしばらく初代島本特製レターセットに、戻ります。あ、そうなんです。あのビニール財布が最近あの全部はけてたんです。はけたって言われて先週ね、ちょっと超ぼんやり乱発しすぎまして、ね、なくなってしまいました。近頃連発してた、レターセットで。じゃあ今日厳しめ、はい、やらなくていい。あのでお二方もちょっとお付き合いください。そういうコーナーなんで非常にぼんやりした話なんで、ね、はい、反応に困ると思いますけど、です。ではここからリスナーの皆様からされたぼんやり話を紹介していきましょう。ラジオネーム勇者あーさん、はい、歌丸さん、はじめまして歌丸さん、島本さん、どうも、はじめまして。映画フューリーを見て思い出したぼんやり話です。うん、まあ、ブラッド・ピットでね、戦車の話やってますね。うん、はい、戦争映画。僕が小学生、低学年の頃、お正月に田舎で、親戚演者の集まる席で、みんなが宴会席で楽しんでる席を外れ、うん、リビングで、初代プレステでテレビゲームをしていました。うんうん、そのゲームは、3D アクションゲームで、僕は敵の乗る中ボスの戦車と戦っていました。うん、僕はひたすら戦車に正面から攻撃しては、敵の戦車砲にゲームオーバーを繰り返していました。まあ、とにかく負けちゃってずっと。すると、いつの間にか後ろで見ていた、あまり面識のない年取った親戚が声をかけてきました。結構でかい、いっぱい集まってるんですね。戦車は、砲塔が振り向くのが遅いから後ろに回り込んで撃つんだ。こうガーってあの長いやつがガーって、あれの後ろに回り込んで撃つんだ。早速実践してみると、今までのゲームオーバーしてたのが嘘のように簡単に戦車を倒せてしまいました。戦争経験者マジすげえと思いました。数年後その親戚はお正月の集まりに姿を見せなくなり、亡くなったことを知りましたが、その感謝は今でも忘れません。超ぼんやりいい。さあ早くも超ぼんやり。まあレターセットですからね。いくら乱発しても大丈夫、まだレターセット在庫あるんで。これでも親戚演者、そのあんまり面識がないところまで集まるってすごくないですか。そうですね。どうです皆さん、そう、親戚の集まりとかあるんですか、正月。皆さんは正月ですか、うん、レナはないですね。レナは核家族ですね。核家族合ってますか、核家族。核家族、核家族ですね。おじいちゃんおばあちゃんも早くに亡くなってて。ああ、そうですか。じゃあ、ちょっと、まあ、家族とやるという。リサさん。リサは、家族3人、父と母と私と3人でハワイに集まりますね。わあ、おなじみのね、リサさんの桁外れシリーズ。はい、その今、ハワイって思いましたからね。はい、なんかもっとほら、コートジボワールみたいな。コートジハワイずっと行ってて飽きて、ちょっと前まではニースとかモナコとかラスベガスとか行ってたんですけど、やっぱりハワイだね。昼寝しに行くハワイが、ハワイぐらいが、昼寝しに行くハワイぐらいがホッとするね。楽だねってなって最近ハワイなんで。うちなんか暖房の前で昼寝してるけどな。床で。まあそう、みんなね、日本にいる。寒い時のね、集まり。あ、そう、親戚演者っていう集まりじゃなくて、割と。家族だけです、ね。家族だけ。ああ、じゃあ、そうじゃないの。なんかいいですね。島本さんとかどうですか、集まれる。昔は、なんか小学校ぐらいの時はよくあったし、あの、宴会から離れて自分だけテレビ見たりとか、ゲームしたりする感じはちょっとわかりますよね。僕もあの、おじいちゃん亡くなるまで実はあったんですよね、親戚演者。毎年集まってて。そうですよね。おじいさんおばあさんいると、もうちょっとこう、人が、集まってきたりもするかもしれないですよ ね。結構いい年になるまでやっぱ正直お年玉もらいに行ってましたよね、そうなんですね、それはなんかすごいすげえ親戚の集まりなのにものすげえ生きがった格好してでものすごい生きがった態度してんのに金だけはきっちり回収して回収って私もだって大人になったら、みんなにお年玉あげなきゃいけないのかなと思ったけど、そういうのなくなってるもん。ああ、よかったねえ、そんな。だってさ、やっぱおじいさんとかが、あの兄弟で、ね、長男の家に集まったりするじゃないですか、まあ、昔は。でもそういうのがないですね、なくなってきてるんだ、これでもね、これまさに面白おじさんでもあるんじゃないですか。いや本当そうですよ ね、しかもこの実践がゲームに生かされてるっていうのはね、本当に経験してたから、本当に戦車乗ってたのかな。だって日本兵でそんな戦車を撃つ方なの、日本兵でそんな対戦車で、普通にそれこそ肉弾の戦い、そんな楽しい話じゃなくなりますからね。
確かに。でも親戚の集まりって、うん、なんか謎のお菓子とか出たりしないですか？法事とか。あ、なんかわかります、うん、あのゼリーが、ゼリーの、はい、なんかなんかちょっとザラメみたいなのがついてる、そゼリーの乾麺みたいなありますよね。オブラートに包まれてるやつ、そうそう、あと親戚集まり用のキャンディーだと思ってだでやったらカツオのやつとか。カツオ何え、全然わかんない。魚のさ、なんか肉の塊みたいな、うん、銀色のにさ、みたいなギューなっていうような感じ。そうレナさんとさ同時に喋ってるけど、あの同じこと言ってるかわかんないからね、この人、ね、同じことですよ、ね、同じことです、うん、きっと。あの魚固めたようなキャンディー状のあれね、そうキャンディーだと思って食べると、リサさんもポカッとしてるんですけど、どうですか、魚の固めたキャンディーやばくない、かつぶしを固めたようなやつがあるんだよ、面白お菓子みたいなことですか、どこで面白お菓子っていうかね、おつまみ、ね、ちっちゃいあのビーフジャーキーみたいなやつとか、あの丸いさ、なんかちょっとこう筒状になってるビーフジャーキーみたいなやつ、あー、筒状、ビーフジャーキー、あー、筒状ね、筒状、カルパス、カルパスみたいな、カルパスって言うんだ、カルパス、あのなんか親戚の集まりでしか食べないし、一口サイズ、法事の時にしか、ま、読めない漫画とかあるじゃないですか、法事、まあ、の時にしかないやつ、そう、そのうちのし、うちはもう福島の南相馬に、うん、あの親戚がいたんで、うん、そこに行くと宮洲の沖のやるっきゃないと読めるんですよ、うん、あとパッあのマヤミネオのラシャーヌ、どんな漫画、ちょっとエロかったりする、あの宮洲の沖さんの漫画はエッチですね、うん、であのラシャーヌはまあなんかまたマヤミネオ感の世界観があるんですよ、パタリは、そう、あれがね、思い出です。あとね、鴨川つばめさん の, あのサインが飾ってあって、なんマジで、そう、なんであるか分かんない、マカロニほうれん草は知らないでしょ、バニラ水を二方、マカロニほうれん草、マカロニほうれん草、そうはね、なんとか草っていう、そのあの分かります、下宿そうの、あ、ほうれん草じゃなく食べる方じゃなくて、金土ちょーっつってね、そう、トシちゃん感激っつって分かんないよ、かろうじて私も分かりますけどね、まあそういう、でも親戚のうちってそういうのないですか、 ありますね、こんち行くと手作りのパイが食べれるとか、あのおばちゃまって呼んでたりとか、あのさあ、うん、ダメ、いやいいですよ一人で興奮して、絶対さ地名プラスおばちゃんとかつくじゃん、柏のおばちゃんとかさ、ね、わかる、西の宮のおばちゃんってことね、そう俺その目黒のおばちゃんっていうフレーズに子供ながらにその 目が黒いおばちゃんってイメージが重なってハマっちゃって、もう5分ぐらい目黒のおばちゃんで笑ってたつぼ何そのつぼ目黒のおばちゃん、このたわい、この全く身にならない会話の感じも親戚の集まった時の感じに近いものがあるかもしれないですね。で俺にとってはバニラビーズお二方だって親戚の子みたいなもんですよ。はい、5年ぶりに、うん、5年ぶりに会ったらさして親しくもない。わおでも肉からずは思っている。ね、そうです、ね。幸やれとは思ってますね。はい、幸やれ。ありがとうございます。ラジオネームシックスシューターさん37歳男性。はい、私の妻は結構な天然で、四十を手前にして、こんなことも知らなかったのとか、何それということが多く、天然ボケエピソードがほぼ毎日生まれます。その中でも最近度肝を抜くことがあったのでメールさせていただきました。先日、8歳の娘と3人での夕飯時に、なんとなくドラえもんの話になり、娘が、スネ夫がさーっと話し出した途端、妻が、スネ夫？スネ夫だよ何やだ、うん、超昭和感出た、僕と娘はキョトンとし顔を見合わせました。僕が、え、それマジで言ってるの？と冷静に聞くとあたふたしだし、え、だってスネ夫じゃないの？スネ夫っておかしくない？スネ夫ならいそうだけどスネ夫はいないでしょ、というかスネ夫じゃないでしょ、とわけのわからない言い訳をし始めました、うん、僕も娘も妻の言い訳に呆然としつつも、いやスネ夫だからとその場は静かに返しました、うん、その日の夜先に寝ていた妻の横に寝ようとすると妻がぼんやりと起き、多分スネ夫って思ってる人他にもたくさんいると思うんだよねと気まずそうに僕に言いました。結構気にしてたんだ、そして改めてマジだったんだと思うと少し切なくなりました。まあ、たまぼんやりいますよね、こういう感じ、うん、天然の人って可愛い奥さんです ね、 でもね、うん、でもこれ毎日だったらちょっとさイライラしないかな、大丈夫かな、会話が進みづらい問題とか、ね、そうもうどっかで突っかかるじゃないですか、どうでもいいことで、まあね、普通にそこ面白いとこじゃないのに引っかかっちゃうもんね、字面として見ないからかな、でも見ますよね、耳で聞いてそう思ってるんですか、漫画は読んでなかったってことか、そうだよ、うん、単行本読んでないんだよ、アニメだけ で、 で耳で聞いて、 だ、 ね、だから自分の常識にとらわれてんだよね、うん、スネオなんて名前はいるわけがない、ね、あのキテレツ大百科のあのいじめっ子が
豚ゴリラですよ。そうだ、豚ゴリラ。単なるののしり言葉。名前じゃない。花じゃない。豚ゴリラ、ね。とか、そういうのもあるわけない。なんかね。タゴリさん。スネ夫。でもこれはなんかすごい他人事に思えなくて、ね、うちの母も結構こういうのが多くて、よく食べ物すごいどっしりした食べ物を食べると腹持ちがいいって言うじゃないですか。腹持ちがいい。それをうちの母はずっと腹もてがいいって言うんですよ。もて？腹もてがいい。腹もてがいいって。あ、でもそれ昔の言い方なんじゃないですか、もしかして。でも腹持ちだよ、お母さんって何回も言うけど、腹もてがいいわよって。腹もてってどういう意味だと思ってんの？腹持ちがいいを腹もてがいいって言うんですよ。モテるみたいな感じ？いや、もうそういう単語として頭にインプットされてるんですよ。まあ、勘違いしてさ、すっかり勘違いして覚えてるものみたいな僕らもあるじゃないですか。あと大体反対のことを言うみたいな。大体反対、あのこれを持って行ってっていうのに違うものを渡すとか、うんうん、あ、大体なんかがちぐはぐして違 う, ミスターベータみたいなことになってる。超天然なんですよ、何とかちょうだいミスターベータみたいな。あ、なるほどね。そう、モノボケしろみたいな感じになっちゃって。そうなんです。やだ。そうですか。スネをね、どうですか、憎めないよ。 お二方だとやっぱり天然はどう、やっぱあれですか、天然、天然リサさんの方ですか、やっぱり。でも私は突っ込むこと多いですね。あ、そうですか。レナさん、やっぱりそんなことはないと思います。本当ですか、非常識なところが。うん、でも最近までずっとポールトマトだと思ってました。はい、ポールトマト。何を？何を？缶のこれポールトマトのことです。トマト缶の。ずっとポールトマトだと思ってて、この前お姉ちゃんにポールトマト買ってきてって言われたから、ポールトマトねって言って、これはいポールトマト買ってきたよって言ったら、なんか会話がなんかおかしくて、ポールトマト、ポール、ね、ポールみたいな。 あるかな、なんかもう、うん、それもそれさえも忘れてしまう。あとアキレス腱。結構その部類じゃん。アキレツ腱。アキレツ腱。アキレツ腱どういう風に書くと思ってますか。カタカナです。アキレツ。アキレツです。でもアキレスっていう、じゃ話を知らなかった。アキレスなんて誰も言ってなかったです。今まで。知ってなかったって。体育の時間とかにね、アキレツ腱伸ばしましょうみたいなね。でアキレスっていう。アキレスシューズとかもあるしね。アキレツ。あとずっと老舗だと思ってました。老舗を、このお店は老舗です。古い店ね。老舗の旅館。老舗。古い店だと思ってて。あ、ずっと。古いから染みなんかついちゃった。染みみたいなね。立派にこのレベルですよ。バリバリ。常なんか今一瞬その天然かどうかでお二方の間で迷ってたけど、迷うレベルじゃね。いやいやいや、そうなんです。全然そんなもう。ああ、そうですか。なんかいつもこう厳しい目線でちょっと見、こうビシッと僕見られてるんで、そうかと思ったら。そうですね。中身はアホということで。アホ。安心してね。アホ。今日大丈夫かな、ちょっと。もう一発行こう、もう一発行こう。ラジオネームユーローさん、はい、先日デパートで買い物をしていった時のことです、うん、そろそろ帰ろうかなと階段を降りていくと、上の方から何やら歌声が聞こえてきます、うん、ふと見上げると5歳くらいの少女が階段を上りながら、うん、ありのままにとレッドイットゴーを歌っていました、きっとこの少女には階段が全て氷で覆われ、エルサのような素敵なドレスを身にまとっている世界が見えているのでしょう。こうやってね上がっていって、幼い頃誰もが持っていた無限の世界をたった今少女が感じているんだと思うと一筋の涙が頬を流れました。ちょっと厳しいのが出ましたけど、ね、これは何がいけないんですか、これは。そんな一筋の涙が出る。このユーロさんの最後の一筋の涙というこの落ちを、そうです、ね、オチに対するダメだし、それそっちは厳しいの。ちょっとこうあれです、いい話にしようとし合ってる、そうそうそう、いやだってね、ここで止めとけよかったものみたいな。27歳男性か、27歳か。お二方どうですか、アナ雪はどうですか。アナ雪でもあまりにもこの少女がやっぱりこう、入ってたんですよ ね世界にね。5歳の子供の時ってやっぱありますよね、そういう一人遊びで、入っちゃってる、もう入っちゃってる、うん、私ずっと男なのに女として育てられてるっていう、男なのに女として育てられてるっていう、じゃあ女の子なのに男として